はい、こんにちは。東アジア崩壊ニュースです。今回お届けする記事は、あまり気分が良くない記事なんですがね。ここに書いてあるように、何も心に響いてきませんという記事をご紹介したいと思います。たまたまですね、見つけてしまったのですが、日韓条約50年、過去清算でつながろうというね、集会が開かれたようです。韓国の学生14人も参加したというね、記事がありましたから、こちらの方をご紹介したいと思います。私と同じような考えを持っている方は、ほとんど心に響いてこない記事のご紹介ですが、よかったらね、お聞きください。では、どうぞ。日韓条約50年、過去清算でつながろう。集会開かれるから韓国学生14人も参加。6月20日、東京の在日本韓国 YMCA で、日韓つながり直し、1965-2015、日韓条約50年、過去清算でつながろう。の集会がありました。午前10時半から、被害者証言の映像、朝鮮学校無償化排除の問題と、群馬の記憶、反省、そして友好の追悼碑を守る会の特別報告。午後は、日韓闘争の証言映像上映、シンポジウム、検証。日韓条約請求権協定、午後5時からデモを行い、会場に戻って午後6時半からパクタモツ&ソンギコンサートというすごい内容でした。韓国から14人の学生が来日し、9階の国際会議場ではユースフォーラムが開催されました。第2次安倍政権になってから地方自治体も変わってきたと話したのは、群馬の記憶、反省、そして友好の追悼碑を守る会の谷中さん。写真上、朝鮮人強制連行の記憶は消せないと特別報告を行いました。群馬県は軍用機を生産した中島飛行場や鉄鉱石、硫黄鉱山の現場や、それを運ぶための吾妻線などの鉄道敷設に多くの朝鮮人が動員され、犠牲者も出ました。20から30カ所で約6000人が動員されたとのこと。1998年に朝鮮人韓国人強制連行犠牲者追悼碑を建てる会が結成され、2004年4月、県立群馬の森公園に追悼碑設置。毎年日前で追悼集会を開催。ところが2012年、右翼団体から碑文が反日的だ、撤去せよとの抗議文が1日に100数通も届くようになり、2014年6月、県議会本会議で追悼碑の撤去が採択されてしまいました。現在裁判で争っています。日韓条約の何が問題か。それは過去植民地支配、戦争責任を覆い隠すものだったと、同志社大学教授の太田修さん、写真上はシンポジウムで話しました。日本軍、慰安婦や大部分の強制動員被害者は、日韓会談当時は声を上げることができなかった。国家は暴力を受けた人々の声や痛みを受け止めることなく、1965年の条約法によって完全かつ最終的に解決としてしまったと。神奈川大学教授の阿部博史己さんは、国際法は以前は大国主導で暴力的だったが、人間人権重視に変化してきている。社会から排除されてきた人々の声を反映している。現在の国際法は日韓間の結び直しの可能性があると話しました。韓国の民族問題研究所責任研究員のキム・スムギンさんは、日韓協定で扱われなかった問題を包括的に解決するためには、日本の不法な植民地支配に対する反省と謝罪を前提に、新しい第二の請求権協定を追求していかなければならないだろうと話しました。司会で立命館大学教授の安佐小由香さん、写真上から、具体的に何が実践できるかの質問に、韓国の慶喜多大学法学専門大学院教授のキム・アキラ・ロクさんは、日韓政府が異なる主張をし続けることではどうもならない、新たな段階に進むために現状を認めることが必要と話しました。阿部博史己さんは、第三者機関による仲裁、請求権協定の積み残したものを訴えることが必要と提起。東京新聞編集委員の五味洋二さんは、歴史認識の一致は日韓で可能か、日本社会の現実は厳しいと話し、太田修さんは、こういう集会を持ち声を上げ続けることが必要と話しました。どの方のお話もとても説得力のあるものでした。コンサートはとても素晴らしかったです。在日の思いを語り、
歌ってくださいという主催者の要請に十分すぎるほどに応えていただきました。さすがパク・タモツさん、ソン・ギさん、お二人の熱演にうっとりしたり涙したり叫んだり、最後は皆立ち上がって踊りました。はい、というね、記事の内容でした。ではもう一度記事の方出しましょう。こちらですね。まあ相変わらずやはりこういう集会も多いようですね。うん、毎回ね、で大学教授さんが出てきますね。こういうまあ反日というかですね、左翼的な集会と言っていいのでしょう、おそらく。うん、今回のこの会場にも、まずこちらはどなたでしょうかね。まあ、こちらは大学教授さんではないようですね。群馬の記憶、反省、そして友好の追悼碑を守る会の、谷中さんという方でしょうか。うん、まあ、こちらね、第二次安倍政権になってから地方自治体も変わってきたと話しているようです。うん、で、さらにこの写真の方は、同志社大学の大田さん。日韓条約の何が問題か。それは過去、日本の植民地支配と戦争責任を覆い隠すものだったと、この方はね、まあ、シンポジウムで話していたと。うん、さらに、こんなこともこの方言ってましたね。日本軍慰安婦や大部分の強制動員被害者は、日韓会談当時は声を上げることができなかった。国家は暴力を受けた人々の声や痛みを受け止めることなく、1965年の、条約一方によって完全かつ最終的に解決としてしまったとね、批判しております。さらに神奈川大学の教授さん、安倍さんという方もまあいろいろね言ってますね。うーん、大学教授さんたくさん出てきます。うん、ねえ、何なんでしょうね、こういう。基本的にね、まあ私が個人的に思うんですが、人々が得る情報っていうのはですね、まあもちろんその人がどれほどの情報を追い求めるかの、まあ、その努力というかね、その具合によって集まってくる情報の多さ、もしくはその深さというものも違ってくると思いますが、基本的にまあ日本に住んでる限りは、うん、まあ平等ですよね。基本的に平等に、情報を集められると思いますね。うん。まあそういった意味ではみんなね、同じ情報を集めることができるわけなんですが、なぜかね、こういった極端に意見が、考えが分かれるというね。まあどんな問題に関しても意見が分かれるのはね、しょうがないことですが、何なんでしょうね。私は個人的に、ね、上がってくる、まあ、信頼できる、信頼できない情報、いろいろありますが、それでは総合的に判断したら、どう考えても、こういう考えにはならないのではないかと思ってしまうんですが。まあまあ、よしとしましょう。考え方、いろいろですからね。ただそこはね、引けない部分は絶対、引けませんからね。そこはもう日本人の尊厳というかね、今後の子孫のためにもね、引けない部分はね、ありますからね。うん。まあ、最近ちょっと韓国はかなりすり寄ってきた感がありますが。で、韓国の大学、京北大学というんでしょうかね。うん。法学専門大学院の教授さん、金さんという方は、日韓政府が異なる主張をし続けることは、失礼しました。異なる主張をし続けることではどうにもならないと。うん。新たな段階に進むために現状を認めることが必要と話しました。そうですよ。現状を認める。うん。ね、現状というものは、過去があって現状があるわけですからね。正しい過去の情報から現状をね、しっかり認めなければいけないと思います。これは正論ですよ。うん。で、安倍さんという方がですね、うん、第三者機関による仲裁、請求権、協定の積み残したものを訴えることが必要。まあ、この後半ね、請求権、協定の積み残したものを訴えることが必要っていうのは、
なんかいまいちよくわかりませんが、第三者機関によるね、仲裁っていうのは非常にいいと思いますけどね、私は。韓国、日本に関係のないね、諸外国のこういう歴史問題にね、ついて詳しい、あくまでも、客観的な意見を言ってくれる方、客観的な意見というかですね、まあ、集まってきた情報を整理して、信頼できるもの、信頼できないもの、そういうのを整理して、そういう情報でもって、過去の事実はどうだったと言ってくれる機関をね、作ってやってもらうのがいいんじゃないでしょうかね。もちろん日本は正しい歴史、事実からものを言ってるという立場なんでね。もう日本はこれは強みですよね。嘘とか捏造してるわけでありませんから。どう考えたって情報をですね、捏造している韓国の方に分が悪いのは、これはもう当たり前ですから。こういうのやってほしいですね。まあでね、今回のこの、フォーラムの最後はね、コンサートがあったようですね。これなんて読むんでしょうかね。まあちょっと読み方。パクホさん、ソクホさん、ちょっとわかりませんが。と、ソンギさんというお二人の熱演にうっとりしたり、涙したり、叫んだり。最後はね、みんな立ち上がって踊りましたと。かなりね、情緒的じゃないですね。まあ盛り上がったようですね。はい。今回はね、こんな感じです。まあちょっとあまり個人的には、全く心に響かない記事だったわけですが、まあ今回ね、たまたま見つけたので、ご紹介してみました。あ、そうだ、ちなみにですね、先ほど紹介した、この記事を出しているのは、レイバーネット。私ね、これ知らないサイトだったのですが、まあ、トップページ見てみると、こんな感じのサイトのようですね。こちらが今ご紹介した記事。今こそ反戦。労働運動の先達から学ぼう。とか、1万5000人の赤く燃えた戦い。戦争法案、今すぐ廃案。議事堂に響く。なるほど。色とりどりのプラカードで戦争反対。6月19、国会前学生集会に2500人。あ、まあなるほどね。そういうことですか。といった感じのサイトだったわけですが。はい。ではですね、ご視聴いただきありがとうございました。また次回の動画でお会いしましょう。